ショップマスト井上です。今回は BSS 水のプロ公式内野手グラブの修理前アップしていきたいと思います。今回ですね、こちらのグラブ、修理ご依頼いただきまして、ウェブの交換、そして、ウェブ周りのレースと上部のレースですね、交換をしていきたいと思います。その前にですね、少し綺麗にしつつ、直していきたいと思っております。そして当店のご購入という形で、お得にですね、メンテナンスカード、ご使用し、直していきたいと思います。ウェブの漢字もですね、若干、変えていきたいという形なので、新規一点でお使いできるようなですね、グラブに直していきたいと思います。またですね、出来上がり次第、アップしていきたいと思います。ではこちら、以上です。ありがとうございました。